前回の戦闘で溜まった JP で、オルベリクに新たなアビリティ、千本槍を覚えさせます。千本槍は、ランダム対象に、槍攻撃を5から10回行う、シールド削りに特化したアビリティです。攻撃回数が多い分、一発ごとの命中率も低いですが、最低3回は当たるという命中保証があります。アビリティの習得を済ませたら、次の仲間がいるクリアブルックへ向かいます。クリアブルックへは、サンシェイドからが近いです。クリアブルックに着きました。この村には仲間の一人であるアーフェンがいます。彼に話しかける前に、よろず屋で、ブドウの樹液10個と、毒の治療ハーブ5個を購入しておきます。ブドウの樹液は調合素材であり、調合の固有アクションを持つアーフェンにしか使えません。薬の素材と組み合わせると HP 回復、劇物の素材と組み合わせると風属性攻撃ができます。買い物を済ませたら、アーフェンに話しかけて、一章を開始します。アーフェン編一章、ざっくりストーリー解説。アーフェン、グリーングラスは、クリアブルックに暮らす薬師。気持ちいい薬を仕込んでくれる21歳男性。アーフェンは、幼馴染で親友のジェフと共に薬師をしており、二人はこの村にとって欠かせない存在となっていた。そんなある日、ジェフの妹、ニナが、毒蛇に噛まれて昏睡状態になってしまう。解毒剤を作るには、その蛇の毒を採取する必要があるとのこと。そんなわけで、アーフェンは毒蛇の住処であるリーオ洞窟へと向かうのであった。と、ここまでが、サイラスたちと合流するまでの話だそうです。パーティーメンバーの入れ替えですが、今回は、オルベリクを外して、アーフェンを入れます。アーフェンが加入すると、いつものアイテムの他に、調合素材もいくつか加算されます。では早速、リーオ洞窟へ向かいましょう。洞窟の最深部で、今回のボス戦です。ボス戦の前に、アーフェンの応急手当てで、全員の HP を回復しておきます。7戦目、マンダラヘビと、お供のマダラヘビ2体です。マンダラヘビは、戦う以外に、全体攻撃の脱ぎ払い、全体毒中化の毒の息、単体気絶追加の締め付けるを使用。予告オーラを出した次のターンは、死に捨てる、脱ぎ払い、伝説化の次の3回行動となります。お供のマダラヘビの攻撃は、戦うと、単体毒追加の毒ガの2種類です。洞窟の奥に、ニナを噛んだマンダラヘビがいました。ちょっとでかくない？悪いな。よし。手加減できねえ方でな。一ターン目、トレサはブースト一傭兵呼びで踊り子を呼び出し、敵全員のシールドを削ります。出番。プリムロでは稼いで、今回最後の出番となる霊のおっさんを呼び出します。マンダラヘビの1ターン目の行動は、全体ダメージプラス毒付与の毒の息で固定です。サイラスは氷結魔法で敵全員の弱点を消します。これでお供2体はブレイクです。アーフェンは調合で、薬の素材拡散と毒リミキの葉を組み合わせて、毒リミキの煙を使用します。味方全員の毒解除プラス HP100 回復の効果です。これ一つで先ほどの毒の息をリカバリーできます。2ターン目、プリムロではブーストに通常攻撃でマンダラヘビのシールドを削ります。どうしようか。サイラスは次ターンにも連れ込んだ場合に備え、BP を貯めて待ちます。やれるものか。アーフェンはブーストに通常攻撃でマンダラヘビをブレイク。
マンダラヘビをブレイクしたら、ミックマック戦で手に入れた氷の精霊石材を投げつけます。これでどう？あらかじめおっさんがボスの HP を削っていたおかげで、これで一掃となりました。今回も、テイク数は1回でした。戦闘後、役目を終えたおっさんは、元いた場所へと帰っていきます。誘惑や導くで連れ歩ける町人には、加勢回数が設定されており、回数を使い切ると帰ってしまいます。酒場の客の加勢回数は4回。今回が4回目の加勢だったので、離脱となりました。一度離脱した後も、元いた場所へ行けば、また勧誘できますが、本攻略ではもう、おっさんの出番はありません。その後、アーフェンが持ち帰った毒から、ゼフが解毒剤を作り、ニナは一命を取り留める。感謝するゼフに対して、アーフェンは、苦しむ人がいたから助けたんだ、当たり前だろ、という。その言葉を聞いたゼフは、昔この村を訪れて、アーフェンの命を救った、一人の薬師のことを思い出す。当時、薬代を払うお金のなかったアーフェンに、その旅人は、無償で薬を施し、同じことを言っていた。この出来事がきっかけで、アーフェンは薬師を志すようになったのだった。そして、ゼフは、アーフェンがこの恩人のように、村を出て世界中の人を救いたいと思っていることに気づいていた。故郷を思うあまり、旅立つ決心がつかないアーフェンに対し、ゼフは、自分が村を守るから、安心して行ってこい、というのだった。そして、旅立ちの日。行ってくるぜ、母ちゃん。俺にどこまでやれるかわかんねえけど、あの恩人さんみたいに大陸中の人を救ってくるぜ。しっかり見ててくれな、アーフェン。よかった、やっぱりまだここにいた。なんだゼフ、見送りならいらねえぞ。選別を渡そうと思ってね。つまらないものだけど、僕のカバン、よかったら使ってくれないかい？君がどこかで薬を作るとき、僕もいつも一緒にいるよ。やれやれ、本当につまらねえな。それしか思い浮かばなくて。まあ大事にしとくぜ。ありがとう。じゃ、俺のも使ってくれるか？ああ、もちろん。大切に使わせてもらうよ。そんじゃ、ま、行ってくるわ。行ってらっしゃい。といったところで、アーフェン編1章終了です。次回に続きます。